アートといえばですね、私限らないんですけれども、水、空気、アートという、まあ、そういうふうに、人が生きていく中でですね、まあ、不可欠なものを一つとして、まあ、位置づけたいなというふうに思ってですね。だから、まあ、水、空気になると人間が生きていけないように、やっぱりそれ以外の物質的なものでなくて精神的なものとしてのアートですね。それが、不可欠だし、それは、まあ、見る側に、教授者にとってもそうだし、制作者ですか、発信者にとっても同じことも言えるんじゃないかなというふうに思いますね。まあ、今これ私の心臓の音、1975年と76年の音、まあ、2023年の私の心臓などもここにあるわけですけれども、これがこう、維持していくためにはですね、やはりそういうアップが僕は必要だ。今特に情報化されて、SNS なんかが当たり前になっている社会ですけれども、やはり人間の直の体験ですかね、直接的な体験みたいなものが今の時代ほど必要じゃないかな。例えば本当にもう街で歩けば、いろんな広告看板のリーがあったり、情報が氾濫しているわけですね。いろんな音が聞こえてきたりして、でもなんか逆に、こう耳を澄まして音を聞くとか、あるいは目を凝らして物を見るとか、書物にしてもですね、熟考するんですかね、熟読する、まあ、そういうことがだんだんなんか失われてきている。なんか本当に、当てがい口でのものがですね、サービスが過剰に入っている中で、やはり自分から、能動的に、なんかこう物を聞き取ろう、読み取ろう、そういう、意識ですかね、まあ、そういうものが、まあ、不可欠じゃないか。それがなくなった時に、まあ、なくなったとしたら本当に、まあ、単なるただ生きているというロボットに近いようなですね、ことになるんじゃないかなというふうに、まあ、僕は思ってるんですね。まあ、そういう意味で、僕自身あんまり無理しないでですね、まあ、表現しているわけです。と言いますのは、アートになるとこう不可欠なものであるけれども何も特別なものではないわけですね。だから日々の平凡な生活の中でちょっと視点を変えたら見えてくる世界、そういうものが確実にあるわけですね。そういう意味で僕自身は特別な修行体験をしたりとかですね、世界中こう武者修行に行かないとできないとか、そんなんじゃなくて、普通の生活の中から生まれるものだなというふうに、まあ、私は